はい、野々市椿祭りの日です。土砂降り、寒い、気温7度、はあ、イベントで雨降ったら終わっとるよね。しかも今日の午前中の当番が私ですからね。まあとにかく頑張って打っていきましょう。イエーイ。はーい、まずは赤飯です。これも赤飯？おこわ？三段がおこわ。あー、そしてあんこ、高級あんこでございます。いろいろ各種作ってます。天馬、ね、これはね、からし菜の塩漬けか、ね、伝統食でございます。売れますように。はい、おこわです、おこわ、山菜おこわ、いい。はい、椿祭り、花とびどりの野々市、土砂降り、どうやって野々市を、最悪だわ。飲食復活、お客さん来るかな。いや、まいったね。ここかい。ここなんだけど、ご苦労さま。まだ貼ってないから、なるべくこうやって貼ってほしいね。したら取りやすいから、うん、はい、ようやく店構えできた。あとは草大福町でございます。さあ、それでは花と緑の野々市椿祭り2023、ただいまより開催をいたします。今年の椿祭り、新しい野々市を創造させるテーマ、輝き無限大、共に育む椿の輪として開催をいたします。市の花、椿が育む市民の輪、皆さんと共にさらに磨いて輝きに満ちたあふれる椿祭りにしたいと思います。それではオープニング、この市代表ゆうさんの演奏です。よろしくお願いします。Thank you.
ありがとうございます。ありがとうございました。おめでとう、ウィさんでした。桃内大根ゆりさんから自己紹介をお願いしたいと思います。ありがとうございます。皆さん元気ですか？元気ですか？寒くないですか？準備はできましたか？今日から2日間つばき祭りがなんとか楽しく過ごせるように今思いっきり太鼓を叩かせていただきました。で、私たちの紹介はね、私たちは14年前に野々市中学校の PTA で太鼓チームを作り、それから椿祭り、地域野々市のイベントに参加させてもらい、やって、テーマは太鼓を通じ、人と人との触れ合いを大切に、モットーにということで続けています。皆様の中で椿祭り、まだまだ太鼓はあるので、来年度参加したい人もありましたら、ここまで連絡ください。ありがとうございます。大変迫力のあるご挨拶、ご紹介もいただきました。それでは迫力のある副委員長のご挨拶をいただきたいと思います。リンさんどうもありがとうございました。リンさんどうもありがとうございました。ゆうさんの力で太鼓で始まります花と緑野の市椿祭り2023、今日から会場です。皆様どうぞ中の方へおいでくださいませ。どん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  OK だけ OK。はい、JA 野々市のブースです。チョコポーン、新製品だよね、アーモンド、ね、でこれがビネガー、キウイフルーツワインでございます。うまいがねがうまいよ、ね、素晴らしい、頑張ってね。椿祭り2023会場でございます。あ、綺麗、もう一度。いや。椿祭りやからね。3年ぶりに復活かな。椿食堂。これあるとないとって全然集客しないけど、今日雨やからね。ちょっとひどいよね。椿祭り、これはそばのチームやね、野々市のね、頑張って売ってください。死ぬほど売ってください。手打ちで500円、みんなコントすぐなくなるよ。イエーイ。寄ってこれ YouTube やよ、大丈夫か。はい、じゃあ皆さん、椿食堂頑張ると、えいえいよー、ご協力ありがとうございます。交代用意が来たので引き上げます。はい、お会議ありがとうございます。はい、皆さん頑張ってね。はい、なめこそばです。美味しそう、すごい美味しそう。緊張してたね。緊張して。はい、ありがとうございます。美味しそう、いただきます。美味しゅうございました。ありがとうございます。はい、椿祭りから
帰ってきたらなんか鳴ってるよ。どうしたんだ？あれはどうしたの？これほらよく当たらねんって、やっぱブロックうち多いやろ。そりゃもう20年以上、だんだんすり減ってくるな。やっぱ当たってね、結構修理は しとれんけど、もうほら、顔がやばい、相当やばくなって、ちょっとガードつけようと思って、ドライブハードとかついとるね。あれはついとるよね。これ寄せすれんけど、スポット寄せ、ちょっとミスって穴開けてしまってん、ね、あれだ今これ埋めたけど、ちょっとあれ、これで埋めね。寄せ付きが強いとリベット、これはもう一回穴開いたら、分厚いもんならね、肉盛りできないけど、こんだけペラペラ肉盛りできるから、もう穴開いて、溶接機で。コンバインのヒラリベット、コンバインの刃のやつや。刃のリベット。へぇ。これ今、ちょっと落として、ほら、結構直してるね、一回、なんかチェーンかな、なんか、ゴンだなって。ここいっぱい穴開いてるもんな。全部溶接してる、ほら、リベット。本当や。でこれ今叩いて、もう新品買うてもいいやけど、またどんだけ使うんやって感じやから。もう長いこと使っとくから、これもまあまあな、ダメならダメで、今これちょっとリペット今これな、これだけじゃ長いから、ちょっとちょみって、3分の1が切って、ほんで合わせて今叩いて潰すし、ちょっとほんなら持ってもらえるかな。こうやってこれ、でこれちょっと叩きにくいとこやから、これハンマーで当てて潰して、いいよなったら、いやあんま飛び出すと、裏が潰れるな。もう一回持つこう。上げたらダメな。上げていいよ。上げた方がいいよ。ここやろ。この角度。いや、もうちょっとこれ。これで持ってれる。ああ、本当。ちょっとさ。もう突っ走る、今これは上が要する。はい。突貫工事や。これがいいだろ。もう顔出してちょっと直しとく。ベコベコや、ほら。じゃあ、で止まる。はい、水張って水漏れテストしてます。パンパンパン。せわしねえぞ。チューッと出とらんがやろ。チューッと出とったら終わりやな。出とらんよ。こんな薄いもね、要するに分厚ければ肉漏れできないけど。
今さらこんなもん新品買えんやろ。もうもう何回も直しとるやけどね。でで、はい、ここちょうどここやわ。どれどれ見るよ。もうちょないの。待て、今ズーム来たっけ。来とらん。あ、来てないと思う。まあまあ、お、治った。ペカペカやん。バッチリ綺麗に色塗ったよ。お、素晴らしい。誰も気づかん。ここです。ここに穴が入って漏れとらん。大丈夫。もうボロボロやけど、まあ、あんのもね、うん、使えるものは使わんかった。そうや、もったいない。もったいない。さあ、出動です。あら、おこっしゃー。だいぶロスったな、時間今日は。
テスト洗う腰も順調です。ロータリー大丈夫です。じゃあ今日のところはこれで終了。イエーイ。